皆さんこんにちは、夏子です。2024年明けましたね。明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いします。ということで早速ですけれども、2024年、たくさんの、福袋が発売とかね、抽選とかいろいろされてたと思うんですけれども、福袋って何が入ってるかっていう、ね、楽しみのところもあると思うんですけれども、私は今回は自分でどうしてもこれだけ欲しいというものをねゲットしたいなと思って、早速このお正月にショッピングセンターに出かけまして、私の欲しいものを今回ゲットしてきたので、それを皆さんと一緒に共有したいと思います。それでは行きましょう。ということで今回私が買ってきたのはコーセーの福袋を買ってきました。でももう中身が見えてるから福袋っていうのは言えないんですよね。この福袋ですね、金額が 11,800 円です。中身を見ていきたいと思います。今回は私はこの雪肌精の大きい 500ml の、化粧水が欲しいなと思っていて、こちら2本買ってきました。1本、通常だとこれ大体3割引きが多いんですけども、1本4割引きでゲットしてきました。そしてこれにおまけがついていて、でこのおまけをねちょっとみんなと見ていこうかなと思います。私もちょっとね詳しくはちゃんと中身ちゃんと見ていないので、皆さんと共有できたらなと思いました。ということで早速開けていきたいと思います。じゃあまずはこの一番前にあるものからいきましょうか。あ、これはね結構有名な大谷選手が CM をやってたデコルテのリポソームアドバンスとリペアセラムっていうやつですね。裏にねちゃんとここに商品名が書かれてあってここに書いてましたので、そのまま読みましたけれども、これの試供品が1,2,3,4,5,6 枚ついてました。そしてあとはこれは、これは何だろう。これはですね、プレディア、コーセーから出てるやつですね。あ、ボディーソープか。これでもこのメーカー初めて見ましたね、私ね。これが、ボディーソープが2個、あ、違う、ボディーソープが4個。このメーカーちょっと初めて見るタイプですね。プレディア、ちょっと今後もちょっとこのメーカーを注目、したいなと思います。あ、でもこっからでもいい匂いするすごい、もう匂いがもう出てますね。旅行とかもねいいですよね、こういうのはね。使っていこうかなと思います。次はあ、これはね雪肌精の乳液って書かれてて、中身何もなかったんですけど、おそらくこのことですかね、きっとね。はい、ということで4つ、このちっちゃいあのサンプルのね雪肌精を出しました。中身はですね、まず最初化粧水が入ってますね。エンリッチタイプのこの小さい 14ml のサンプルですね。あ、違うわ、エンリッチタイプと普通のタイプの、化粧水が入ってましたね。そしてあともう2個が乳液は、どっちもエンリッチタイプのものですね。ということで、乳液が2本、そして化粧水が2本入ってました。あとはこれですね、パック、多分ここかな、やるとしたらここですかね。で、まあ大体10枚ぐらい入ってます。で、あとはコットン、これもプレディアというね商品、あの先ほどのボディーソープのメーカーの、コットンが2個ついてました。はい、ということで、今回は、福袋ではなくて私が欲しい、福袋を買ってみたという動画に、してみました。もちろんね中身が見えない福袋もすっごく楽しみで、何が入ってるかなっていうね、こう袋から出す楽しみもあるんですけれども、やっぱりね、やっぱね本音で言うとどうしてもやっぱり、うん、これはってねあると思うんですよね、皆さんね。正直私も正直あります。なんかやっぱそういうのってやっぱもう結局使わなかったりとか、誰かにあげちゃったりとか、大体そういうことになるので、あの今
今年はね、自分が絶対に欲しいっていうあの福袋をね、今回は買ってみました。ということで今回は後世の雪肌精ですね、化粧水2本で1万1800円の福袋を買ってみたという動画にしてみました。中身が見える福袋もいいじゃんと思ったら、いいねボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。またねー。